YouTube 視聴ことで平木です、前回引き続きおダンス入門者向け動き方講座、今回はストンプという動きを説明していきたいと思います。ストンプとはですね、まあ、今簡単にやってみると、うん、ドン、コンダンス、こんなんです。まあ、簡単にやるとこんな感じで、まあ、これ単体でですね、なんか一つのステップという形にしてもいいんですけれども、例えばうんたんたん、うんたんたんというふうにこうリズムトレーニングに使ったり、うんたんうんたんたん、あと何でしょうね、こうクランプなんかだと足をもう大きく出して踏んでボンみたいな感じで普通にステップとしても使われるし、でちょっとこの動きとか、まあ、体の使い方を応用したら、今度はハウスのバッていうこういうステップになるし、さっきトタンバタン言ってたんですけど、今度はなんか軽やかに使われておるよってことでですね、リズムトレーニングにもなるし、あとはなんかステップにも変化するしという、このストンプをですね説明していきますよ。はい、まず基本はですね、まあ、今足をこう上げて落とすっていう、そういう印象を持たれた方が多いんじゃないでしょうか。まあ、今のこれです。本当に上がってきた足をもぐろ叩きのようにこう叩くイメージで、手は使わなくていいんですけれども、上がってきたのを落とす、上がってきたのを落とす、上がってきたのを落とすっていう感じです。で、落とした時にこうグーンと思いっきり踏みつけるように落としちゃダメ。これやったら膝がぶち壊れるんで、あくまでもなんかこう自然と重力に従って落ちるみたいな感じです。でこの時にしっかり足の裏全体で手踏んであげる。これがだからとか、まあ、最初はこれはやらない方がいい駆動、はい、でただこうやるだけじゃね、これだけじゃただの足踏みおじさんなんで、足のおじさんに怒られちゃうんで、これを、今度腰を使って、この足踏みをしていきます。どういうことかというと、うん、です。うん、今ね、僕2個の動作をやったんですけど、軽く飛ぶっていう動作と、あと腰を引くという動作をしました。軽く飛ぶ、これはもう読んで字のごとく、軽く飛ぶ、振り下ろさない方の足は地面についたままです。で、今度腰を引く。どういうことかというと、引くっていうのは、まあ、皆さんだるい時とかに片足でこう、ダーッてやると思うんですよね。まあ、どっちでもいい、こんな感じで。これです。これを飛んで着地の瞬間にそれをやってるっていう。うん、って感じ。腰を引くと、まあ、足がちょっとだけ浮きます。ちょっとだけ。腰 の左右の高さが違うところ。こうなるんですね。足をちゃんとついたらこうなる。今僕、左右の高さが違うを表現できてます、これ。今、左が下がってます。はい、こっちが浮くので、うん、っていう感じ で、その腰を引く、そして軽く飛ぶと同時に、右足さんは、右足さんっていうか、上げる方の足は、思いっきり上げてあげる。で、あとはこれを落とせばいい。トン、トン、反対も同じことします。トン、トン。中国人ではないです、はい、うんうん、で最初はまあこの足は、まあ、揃えててもいいし、ちょっと開いててもいいんですけど、うん、感覚がちょっと分かりにくい人は、まあ、これはライジングダンススクールのパクリなんですけど、足を叩いてもいいし、こうちょっとドリブルする感じで手のひらに触れたら落とすみたいな、っていうこういう練習をしてもいい。まあ、基本は腰をちゃんと落として、ただ足をこうってやるんじゃなくて、ちゃんと腰で落差を作ってあげてみてください。そして、まあ、これ単体でこう1 and 2 and 3 and 4 みたいなリズムトレーニングをしてもいいし、あとは例えばステップの終わりで動きを止めるときに、バッとこうメリハリの出る、これは足を横に出したパターンなんですけれども、ちょっとメリハリが出る、キレ出てるんじゃねっていうのを表現できたりします。あと、まあこの足を落とす、
これもハウスとかでよく使われるんで最初にやったんですけれども、まあ、こういうステップで使われたり、あとこれ腰を落とすっていう、これはまあ普通にこのリズム取りでも使うし、あとはまあハウス、またハウスなんですけれどもこういう動きで使うしという感じで、非常にいろんな要素につながっていく、まあ、それがこのストンプという動きだと個人的には思ってます。個人的にはまあただ単に一つのそのクランプならクランプのこうなんっていう動きの一つだと思う人もいると思うんですが、僕は結構ねこれはあの基礎の基礎の段階、基礎の基礎って基礎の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 段階で、すみませんちょっと脳みその病気が出たんですけれども、前回と合わせてボックスとストンプという動きを紹介したんですけれども、2つともその難易度的に言うとすごく優しいんですけれども、このね優しいステップとか簡単とかその手の動きっていうのは本当にすごい応用が効くというか、ここからこれが基礎となっていろんな動きにつながっていくと、そういうパターンが多いんで、やっぱりそのこういうところをちょっとおろそかにしてしまったら他の分野でもダメになるというか、やっぱ基礎大事ねという、そういうことを僕は伝えられたらいいなと思ったを、ということで、まあ、ダンス入門動画的なのを2つお送りしました。よかったらこれなんかダンスって何なんだろうみたいな、そういう人がいたらね、よかったら友達とかにいたらシェアをしてみてくださいという感じで、今回は以上になります。お疲れ様でした。これは別に何の技術でも斜めにした状態からこう始めるっていう人もいますね。だからちょっと斜めだから、今度は四角形、ダイヤモンドがこうある、ダイヤモンドがある、その2辺をまず踏む。